ブディのやつちょっと調子乗り上がって。おはようございます。おはようございます。平野、今日、ちょっと、爪痕くださいね。はい。お願いします。はい、わかりました。ブディ組長。おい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 。何やってるお前。何でしょうか。サンデー使わねえとダメやろ。どうもすいません、ブディ組長。ダメよ。どうもすいません。ブディのやつちょっと調子乗り上がって、10年早いところはまた見せつけてやらんばいかんね。もう一回リベンジや。